しもし。な、なんだって。なんと、この度、松崎直美くんのプロポーズが成功したそうです。街行く人に聞いてみましょう。なんと、この度、松崎直美くんのプロポーズが成功したそうです。他の人たちにも聞いてみましょう。なんと、又木直美くんのプロポーズが成功したみたいです。なんと、又木直美くんのプロポーズが成功したそうです。初めて会ったと。本当そうね。ね。帰ってなる時も、やめる時も、互いに助け合うこと、誓いますか？誓います。これから大変なことも楽しいこともたくさんあるだろうけど、そんな時は俺たちが心の傘になるよ。結婚しても子供ができて、今まで以上にみんなで仲良く。